大丈夫。心を整えて、静かにして、この一射だけを考える。練習頑張ってよかったわ。やっと部員として一緒に頑張れて、これも朝比奈さんのおかげね。頑張って朝比奈さん。朝比奈さんも本当にかっこよかったわ。初めての大会でも堂々としていて、気迫もあって。朝比奈さんは自分をしっかりしていないなんて言っていたけれど、やっぱり私、探してきますね。お手洗いにはいなかったから、いるとしたらこの辺りだと思うんだけど。でも、全然人がいないわね。表彰式が終わったばかりだからかしら。朝比奈さん。あら、あれ、日の森さんどうしたの？もうすぐ帰る時間だから朝比奈さんを呼びに来たのよ。ああ、もうそんな時間だったんだ。ごめんね。少し疲れたから休憩してたんだ。そうよね。最後は接戦になって、すごく緊張したでしょうし。うん。周りは経験者ばっかりだったし、すごくドキドキしたな。でも、もう大丈夫だよ。みんなのところに戻ろうか。朝比奈さん、よっぽど疲れたのかしら。はい、ありがとうございました。早く用意しないと。お、日の森さんはこの後お仕事があるんだっけ？そうなの。だから片付けに出られなくて、ごめんなさい。大丈夫だよ。時間があるときはいっぱいやってもらってるし、気にしないで。お、今日は雪になるって天気予報で言ってたから、日の森さんも足元に気をつけてね。ありがとう、朝比奈さん。
着替えてたらもうこんな時間。急がないと。マネージャーさんから電話？はい、ひなまりです。あ、今日のインタビュアーの方、風邪をひかれてしまったんですか？それは大変ですね。じゃあ今日のインタビューはまた別の日にですね。わかりました。連絡ありがとうございます。ということは、今日のお仕事はなくなっちゃったわね。あら？雪だわ。綺麗。くちゃ。やっぱり寒いわね。朝比奈さんに道場の片付けをお願いしちゃったけど、今からなら戻って一緒にできるかも。弓道場はほとんど外だし、こんな寒い中だと風邪をひいてしまうものね。戻って一緒にやりましょう。あら、なんだかすごく静かね。もしかして、もう終わって帰っちゃったのかしら。でも、扉は開いていたし。あ、この音は。朝比奈さん。朝比奈さん。4社すべて海中だわ。すごい。だけどなんだか、怖いくらい。それに何かつぶやいているような。早く出ないと。何を言ってるのか、ここからはよく聞こえないけれど、まるで違う人みたい。そういう時って頭の中がごちゃごちゃになって、もう全部嫌だって気持ちになるかもしれないけど、でもきっとこうやって心を静かにして整えれば大丈夫。きっとまだまだ前を向いて頑張れるよ。心を整えれば。でも今の朝比奈さんは心を整えているはずなのに、とても危うげで。私はしっかりなんてしてないよ。もしかして朝比奈さんも悩んでいることがあるのかしら。心を整えても整えてもどうにもならないような大きな悩みが。誰かいるの？その。私よ、朝比奈さん。お仕事がなくなったから片付けを手伝おうと思って。そうだったんだね。わざわざありがとう。でももう片付けは終わっちゃったから、今は自主練してたんだ。そうだったのね。あの朝比奈さん。ん？何？お仕事で何かあった？それとも体調が悪いとか？ううん、そういうわけじゃないのよ。いつもの朝比奈さんだわ。
やっぱり見間違いだったのかしら。それで、その後はどうなったんだい？特に何もありませんでした。朝比奈さんはあの日以降もちょっと休むことはあってもいつも通りで、そんな朝比奈さんを見ると、あの日私が見たのは自分の思い違いだったんじゃっていう気もしてきたんです。そうこうしているうちにお仕事がどんどん忙しくなって、結局そのまま。でも今日似たような表情を見て、やっぱり朝比奈さんは何か悩んでることがあるんじゃないかって思って。何に悩んでるのかな。わからないわ。だけど、だけどもし今朝比奈さんが悩んでいるのなら、何か力になれたらいいんだけど。その気持ちだけでも伝えてみたらどうかな。え？力になりたいっていう気持ちがあるなら、その思いを伝えてみたらいいと思うんだ。でも、そんなことだけ伝えられても、朝比奈さんも困っちゃうんじゃ。そんなことないと思うよ。これは、しずくちゃんがこれまでやってきたことと同じだと思うんだ。私がやってきたこと？うん。ただまっすぐ、応援してるよって伝えることさ。アイドルは、ファン一人一人の苦しみや悲しみまではわからない。それでも、応援しているよって一生懸命伝えるよね。そういう思いが、相手の力になることもあると思うんだ。私の思いが、力に。カイドくん、すごくいいこと言うね。そうかな。思ったまま話しただけだけど。ありがとうございます、カイトさん。私なりに、朝比奈さんに届くように、この思いを伝えてみようと思います。